お疲れ様、ストラットです。今日ですね、こちらのスーパーネクロマンサーチャレンジやっていきます。はい、でこちらのチャレンジはネクロマンサーと、マザーネクロとダークネクロの3つのね、能力を兼ね備えたスーパーネクロを自分も相手も使うっていうチャレンジですね。はい、なので、まあ、ネクロに対して強いエレジャイとか、まあ、ファルチとか、まあ、ゴルナイ、ロケホーとかその辺が強くなってくるかなといったところで、こちらのペッカエレジャイを僕は押していきます。はい、というのも、まあ、ペッカがちょっと強いという意見をいただいたので、まあ、せっかくならね、ペッカちょっと入れてみようっていう。エレジャイも強いんで、まあ、じゃあエレジャイも入れてみようみたいなところで、あの贅沢です。はい、いろいろ混ぜちゃいました。だからペッカはまあ単純にエレジャイ引けると強いし、あとこのネクロぐらいしかやっぱ意外と陸受けがいないっていうところで、うっ、ただただペッカも刺さっていくって感じかな。まあ、逆にネクロいたらペッカ通らんやんってなるかもしれないんですけど、まあ、そのファルチェでとか、あとはペッカの後ろのこのネクロマンサーで、あとはゴルナイでとか、まあ、意外としばき方はいろいろあるかなっていうとこで、まあ何でもいいんですよね多分知らんけど、ヤンキーすぎたかな。いや、まあまあまあ、でこうなるとみたいなね、ありますけど、さヤナメも強くて、さペッカが、あーペッカ豚はええね、頑張れ、行ってこい、よいしょ。いや、あとは祈り。あ、でここにはあのトルネード、さゴルナイ勝ち込む用のトルネードで、まあ、ミスって一発入っちゃうんですけど、許してくれやそれで。ネクロはまずスケルトンも出すし、コウモリも出すし、倒したら舞台になります。はい、マザネクロ能力ですね。まあ、贅沢野郎ですこいつは。でライトニングだとミリ残ります。そう、それが強い。だから一発で処理するなら、まあ、ロケットしかない。まあライトニングプラストルネードとか、まあ、ライトニングでほぼミリになるんで、ライトプラス一発で仕留めれるっちゃ仕留めれるんですけど、まあ呪文構成はね、結構みんなに任せるって感じかな。ロケットを入れるのもいいし、まあライトニングヤナアメ、ライトニングトルネでしばくのもありだし、俺みたいに入れない、そもそもネクロを呪文で倒さないっていうプランもちょっとありなんじゃないかなって思いました。はい、なんかもうファルチェとかで結局しばけるやんみたいな、エレジャイでね、自陣受けとかでできるやんっていうので、あのネクロもこのファルチェで終わりです。でもしファルチェにライトニングとかロケットを使ってくれたら、こっちのねスーパーネクロマンサー、これですね。そう、ロケの採用もちょいちょいあるって感じかな。結構こっちのネクロが生きるんで、まあ、これぐらいはね、まあ来たし、うー、コウモリも出てくるね、2つ。はい、っていうので、さあ今度は俺のターンですよと。逆にロケ使ってこのスーパーネクロマンサー処理できるんかって話なんですけど、いやーこれすごいカオスなことになるんですよね。なんかお互いがスケルトン、コウモリ産んで、それが豚になってを繰り返すんで。さあこんな感じで、まあ、ライトとかなくてもユニットで、はい、芝居ていけるんで、俺はこのペッカエルジャイいいんじゃないかなって、はい、思ってます。ちょっと試してみてください。弱かったらごめんなさい。まあ報酬もね結構豪華なので、はい、チャレンジする価値はあるかなと思います。まあ合計1万ポイントぐらいね、はい、もらえる。ワイルドシャーズとかも手に入るので、やっていただきたい、よろしく。さあどうしよう、これスーパーネクロはどうなんだろう。ただ出すだけでも強いかな。一旦ね出してみようぜ。ちょっとねデッキ自体は重たいかもしれないので、1倍タイムとかは、まあ俺ちょっとこういうチャレンジ苦手だなとか、どうしても勝ちたいんだなって方とかは、まあ、動かないとかっていうのも策ではあるが、もうなんか知らん。組んで、あ、マジすんごい、これすんごいことが起ころうとしてるし、え、なんか俺のユニットが負けそうやん。そんなこと許さない、リベンジやばいやばい、ちょっと待って、マジやばい、なんかマジやばい気がしてきた。いや、やばい、そのどっちも処理する気ないやん、ネクロ。やばいやばいやばい、これこれ無限に続くんじゃない？いや、一回諦めるか。こうなったら。なんか、変な流れさえ、変な悪い流れ入っとるやん、ふざけんな。あ、どれが負ける。それでも、気持ちよくね、切り刻めます。すぐ。ほい。ほい。よしよし。さあ、優秀です、ファルチェ君。おかわり来ました。ちょっとめんどくせえな、おい。いや、でもまあ、ゴルダイで。あ、これは。よいしょ。さあ、禁忌して。ファルチェ頑張る。で、残ってくるのも、
いや、リベンジネクロ行くか、おい。リベンジネクロ行こうぜ。ちょ、マジで。あー、そのゴルナいいね。まあ、けど、一応ここで走れば済むんですけど、走らなくても良さそうだな。鍵次第では。ほんとか？頼む。よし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 。よしよしよし。まあまあ、ロケットとかライトなくてもね、こうやって頑張れますよと。で、チュンチュン。で、ロケット方式が、うざすぎてやらめ持ってきてます。ロケ砲専用です。むしろ、あれもペッカでいいや。で、こういうのも、エレジャイつけてもいいし、ファルチつけてもいいな、正直。どうしよう。まあ、ファルチでいいか。なんか、これだけで強い。ペッカファルチも強いし、別にエレジャイファルチも強いし、みたいな。え？え？え？悪っ？悪っってドストレートに言ったけど、マジでごめん。マジごめん。けど悪いよ。よし、はい、ロケット方式専用ヤナメです。で、まあ一応ね、モグライダーも抑えて、さあこうなるとこのネクロマンサーだけで頑張れば勝てないかな。そんな強くないのかな。なんかちょっと厄介やんって感じで、別にそんな強くねえのか。ああ、勝ってましたね。はい、っていうのが、まあ、ネクロマンサーですかね。相手のネクロの事故だけ気をつけなきゃいけない。うん、だから無限ループ入っちゃうんでね。そこだけしっかり、まあ、最悪ヤナメとかも使っていいし、トルネファルチ、トルネゴルナイ、まあ、ペッカが当てて、小物にはね、トルネとかでしばくとかでもいいし、まあ、対処法は意外といっぱいあるかなっていう。これ止まらんやん。止まらんは許容です。はい、これもエリジャイつけて勝ちとかない。あー、ヤナメ。ヤナメネクストなんだよな。まあ普通に処理するか。ロケット専用やらめ、多分ロケはちょっと多いんですよね。ネクロ対策、地味ネクロメタみたいなところがあるのかな。いやー強い。さあもう暇だし、エレジャイでもペッカでも何でもいいんですけど出して、これも俺形作りたいんで無視。はい、基本的に自分の形を組むことを優先しつつね。はい、まあ、ペッカメガナイ、じゃあエレジャイメガナイトの形はさすがにそんな強くないと思うんで、あ、これでいいや。まあ、ファルチでもよかったんですけど、なんかあのコウモリとか豚にしたくね。いやー、その工場いいな。ゴルナイなんか走れそうで走れない感じね。いや、でもここで走ってスケルトンも全部しばいて、さあ、いや、これなんですよ。ライトニングで残っちゃうんですよね。しかもライトで残ると、あ、ザップでね8個使ってくれるわけですよ。なんかもったいなくない？呪文つの。まあ入れるならね、まあロケかライトのどっちかだと思うんですけど、どっちを入れんの？入れませんを選びます。はい、パンチョパプ。あんま守れそうにないよ。いいや。別にいいや。さあおられるかもしれないんですけど、ここの形ネクロ来てもペッカでトルネでしばけばみたいなとこない？いやー、ファルチタゲ取られるの痛いけど、これペッカ弱いように見えて、さあこれで、あ、ワンパンしないんですね。トルネードプラスペッカでやっぱ HP が高い。で、君専用のヤナメお願い、避けんな。 OK、 さあマイティもエレジャイには刺さりませんと。いや、なんか強えな。なんか知らんけど強えな。よし。いや、なんかエレジャイでももっといると思ってたんですけど、意外といないな。まあ、引いたらラッキーかな。ペッカだし。エム？バルチェのエムは、いいんです。良すぎます。あ、で、ライトニング使ったら、この、何？特殊ネクロ。はい、最強かなっていう。最強なんですけど、まあエリジャイも強いよな。いってらっしゃい。いや、ウォールブレイク全無視してる。いや、けどさ、ネクロマンサー残ると地味厄介ね。まあデフォルトネクロが弱すぎるけど、マザレクダクネ3種合わさると、まあでもそこまで強くない。どうなんだろうこいつって。このなんかいっぱいあるやん、チャレンジ限定。なんだ、スーパーラバハンドみたいなのが強すぎたからかな。スーパーネクロもぶっ壊れみたいな言った覚えがあるんですけど、
使っててそんななんだけど、そんなことない。これをぶっ壊ると感じないってだいぶ麻痺してるかな。あれか、限界突破のせいかな。いや絶対そうやん。今まではこんなキャラ、いや強すぎるやろってなったけど、限界突破ロケコとか限界突破ロイジャイもこのチャレンジ限定キャラと同じぐらいの強さをしてるから響かない。スーパーネクロマンサーが全然響いてこない。よし、さあまあエレジャイでもペッカでもどっちでもいいんですけど、まあ、エレジャイでいっか。なんかね、さっきメガナイト行ったし、メガナイト来たらペッカ合わせるぐらいで、これももうエレジャイファルチェ組んでグッドゲームじゃない。トルネで吸ってもいいしね、正直。まあ吸わないけど。あ、いややっぱ多いねロケ砲。ヤナメ入れといてよかった。さあこれでグッドゲームやね。ほい、すべてがメタ。うん、まあこれでね、おしゃれトルネして、あ、おしゃれトルネとかはキング起動することではありません。やべえ、このファルチェのガマを入れることだったんですけど、もう一発触れる。やべえやべえと思った、そこの君甘い。なぜならスーパーネクロマンサーだぜ。あ、ごめんなさい、もうちょっと早くコウモリ出してほしいかな。スーパーネクロマンサーもうちょっと強くでもいいんじゃね。チャレンジ限定だしさ、4コスぐらいに。ダクネとマザネク4コスでネクロ5コスを合わせたんだから4コスだろ、どう考えても。真ん中取れや。よし、まあなんとも言えない展開ですけど、一回おとなしくいくなら右手ですよね。はい、右手でもうエレジャイ、ペッカ、ファルチェ、トルネ、グッドゲームマン気づきました。ロケホいや即やな雨いやで、これを守ります。はい、そう簡単にタワーは上げねえぜ。よいしょ、でこういうのもよいしょ。え、ミスター、あの今トルネードです、これの中で。うっ、ジュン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 、いや気持ちいい。からのうちにはスーパーネクロマンサーいます。いやそんなんやな。全然大暴れせんやんこいつ、ただのネクロやんほんまに。あ、さあ豚、いやこれちょっと美味しいぞ。さあまあ495はこれで落とされないっしょ。ごめん、ロケットだけやめてほしい、お願い、耐えてほしいな。さすがに、ちょっとヒヤヒヤする。いやこれなんか落とされてたら右側怪しかったもんな。はい、ということで、まあ、ペッカファルチェでも攻めれるし、まあ、ペッカゴルナイでもいいし、エリジェファルチェ、エリジェゴルナイでもいいよと言ったとこね。スーパーネクロだけね、一応ね徹底です。芝生のね、ファルチェ取るね、ゴルナイ取るね、ペッカ取るねとか、事故だけ気をつけてね。そう、悲しいね、悲しいね、クリスマスもらえなかったボーラーね。はい、いやこのさ対決さっきからすげえあんな。あー、そりゃそうか。そりゃそうか、スーパーネクロマンサーチャレンジなんからこの対戦が増えるの当たり前なんだけど。よいしょ、さあこのエレジャイが相手のネクロを全て無効化していくので強いのと、ロケット押しはいらないかこれ。いや、ずっとこう。はいはい、さあスケキンでしたね。この豚は豚にはならない、施設も豚にはならない、鬼門施設の1コス添えてそこには豚になっていく。いや強すぎ、しかも早く早く早く、目やってこい竹か。あー、まあ、なんとも言えないけど、緊急しとく。これできるかな、できません。うんと、まあスケキン弱くね、このチャレンジで。いやだってスーパーネクロを回収できるね、いっぱいスケとかコウモリ産むから。まあスーパーネクロとは相性がいいんですけど、スーパーネクロメタがいるから、ついでにスケキンもさよならって感じ。これゴルナイだけでいけそうじゃね、正直。行ってこい、ロケコまで。可愛い女の子は全員しばいてくるのがお前の役目だ。で残ってめんどかったらこうヤナメとか打ってもね。はーい、強いね、トルネアの目だけでマジ十分そう。ヤナメ使えてやれ、最後はでも全部ねファルチェかエレジャイ。
よいしょ。まあ、ペッカはどうなんだろうね。出してもいいし、別に出さなくても良さそうみたいな感じ今んとこ。よいしょ。さあこれきついよね。さあグッドゲーム。よいしょ。さあここにはさあトルネーゴルナイで、アーチャーにはいやなんよいしょ。いやでもいい防衛されてます。全然止まるやん。やっぱペッカいるか。 LJ だけだと足んねえか。逆サイペッカファッチとかはあり。こっち LJ メガナイトで、いや別に逆行く必要もないんですけどね。あ、これネクロのおかげで道ができてる。よいしょ。はいはい。え、やばすぎ、走らなさすぎやったろお前ら。何やってんの、サボりすぎ。いやなんかあれだな、相手攻めカードがねえんだよ。全部防衛カードだからこう地味に守られてるんですけど、まあ負け筋はなんだわかんねえな。早くタワー降りてんだけど。一生守られたんやけど、ちょっとめんどくさいな。ちょっと待ってこれ、でも負けるもしかして。パルチェ一発。いやーいいゴブリンだよね。ちょロケ法やだな。一回我慢するわ。いや一回我慢したら延命されたら綺麗。いやいやでもさすがに、いやこれよね、単純に強いぞからのドリーム。お前なら夢つかめる。さあペッカーでしたね。正解は全然刺さんなかったけど、ペッカーもう刺さってはないんですけど。まあみたいなね。はい、まあ対戦相手にね今回大きいやつがいなかったよね。ゴレとかエリジャイとかその辺がねいなかったので、まあペッカーも別にそんなことは使うことがなかったけど、単純にペッカネクロ、ペッカファルチェ。いや、このデッキ、やっぱり強いですね。ライトニングとかなくても。うん、埋葬。さあ来る、ファルチェ。あー、小屋か。やだな。ファルチェ。これライトニング、ここ怖いね。どうも、トリトン使ったらみたいなのない？トリトン使ったらエルジェが止まらんみたいなことない？これね、一回悩むな。ちょ、一回ステイするわ。いや、でもこれは、ファルチを延命したい。いやー、タゲ天才。ぽい。さあ、ゴルナイ強いね。ただただ。いやー、強。いやー、強い。いやー、強い。めっちゃ削るやん。さあ、小屋か。初めて当たったか。久しぶりすぎるけど。まあ、ペッ出してもいいよね。いやふざけんなよ。あ、お禁止します。はい、よし。そして横からなぎ倒す。オーバーキル。よし。さあまあトルネ使っちゃったんで、今ねスーパーネクロとか来るとちょっと手届かない気もするんで、無理に行かなくてもいいかなみたいな感じはしてるんですけど、行ってみる。さっきの考察なやったねっていう。いやでもほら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 ちばすぎる。行く？ちょっと待って、これがゴルナイです。マルチェはまあまあ頑張ってるね。いいね。いや今ので処理できるのやばいな。でも普通に無理やりすぎん？絶対ライトニングとかいらんやん。ライトニング入れてる人絶対ライトニングいらんと思いますよ。喧嘩打ってく。ロケットとかもいいと思うんですけど、トルネヤラメでよくないですか。まあ、ライトヤマメとかトルネード入ってないデッキだったら良さそうだね。俺ちょっとロケット星アンチすぎてさ、あんなに使っといてね。いや限界突破してないロケットを別にそんなね求めてないし。ヤナメが欲しかった。スーパーネクロマジで出してね。記念に出してこよう。これね、走っていいよ。まあまあ、ネクロに。いやー、いいね。タラのそのままやっつけちゃって。いいよ。いいよ。もう一つ？いいね。しかもこれさ、やめてきそうじゃない？
豚にして。あー、たくさんの肉をそんなにしくない。いやー、めっちゃ良かった。よっ、おさあ、でっか金じゃ銀かわいそうエネギー、おい一瞬で散ったぞ、かわいそうすぎるやろ。ダサかったら横にペッコおるんやで肉体誰もおらんし、かわいそうだな、あれ地獄だよな。召喚した親、鬼畜野郎だ。さあ、まあペッカ出して、まあネクロかファルチェどっち出すかって話なんですけど、まあどっちが好きかって話ですよね。おそれやばい。あ、インドラ、あれかエリジェか、インドラやべえなと思ったんですけど、別にエリジェ使えばインドラそんな怖くないかったですね。はい、さあポイズン、ポイもまあちょっと多いかな、だから一番多い気がする。こうネクロ用かな。まあ、けどさ、結局残るやん。結局残るし、何？結局残るし、ファルチェとかにも、だからネクロも処理できんやんっていう。なんか、一番微妙みたいなとこないっすか、ポイズンって。そんなことないのかな。別にポイズン使いに喧嘩売ってるわけじゃないんですけど。一番微妙説ない、すべて残るくない。お金髪よくやった、えらいぞえらいぞ。さあダメージ追いつく。まあロケコ2はやな、まあ、インドラはトルネでエリジェに巻き込んじゃえば反射で勝手にどっか散ってくれると思うんで、どうしよう。まあ大砲もなくなってるし、これエリジェイネクロトルネかヤナメまで見えるね。まあこれ相手のユニット次第ですけど、ここはさあ、これも吸い込んじゃって気持ちよくね。あのロケコやだめ、打ち抜き、これ次下がったらキッキしない。いややめて、これミリ残るよね、よくあるやつ。こうやってみんな命名されてんだな、やべ。持ってね、打たれてよかったですねちょっと思ってたもんな、もしかしたら残るよなって。これホグ完封 したいと思ったけど、ペッカ間に合わんか、一発入っちゃうか。はい、完封に望みすぎて失敗。よし、あーこれどうしよう。別にさ、守れば勝ち説もちょっとある。エレジャイ蓋でめちゃめちゃちょうどよくない。いや、このエレジャイ便利だね。よいしょ。守れる。で、まあ、トルネで守ってもいいんですけど、まあ、守んなくても、よくね。行ってこい。あいつだけ芝居てこい。お、そっち。お、お、お。えら。あいつやべえ。からの、M? M? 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 ラストチャンス？いい M だ！はい、いやファルチが強い俺的、まあ、エレジェイもペッカも強いんですけど、俺的一番のおすすめはファルチかな。うん、なんかこのスーパーネクロマンサーとの相性がすごいいい気がしてます。はい、ということでこちらのペッカエレジェイファルチのこれね、はい、めっちゃ強いだと思います。ではお疲れ様でした。またね。